フォレスト出口は左側です。左側にご注意ください。和田スカです。应该要到场，还有次は由比ヶ浜でございます。お出口は左側です。The next station is 由比ヶ浜 EN13. 右側です。The next station is 南長崎 EN10.
次は鎌倉高校前でございます。お出口は右側です。この電車は4両編成です。2つ先の越野駅ではホームが短いため、一番後ろの車両はドアが開きません。一番後ろの車両にご乗車で、越野駅でお降りのお客様は一つ前の車両からお降りください。The next station is Kamakura EM8. お足元にご注意ください。
お忘れ物のないようご注意ください。江ノ島電鉄をご利用いただきましてありがとうございました。 We will soon arrive at Fujisawa Terminal EN1